ちょっと上げて、襟足はでも多分昨日とかは特にないとだいぶ詰めてたから、ドライの時点でもうほんと俺結構ウェットの時に白枠1センチ上ぐらいで切ってたから、後々でも襟足っていくらでも作れるね。ある程度長めに取っとくように。でも1回目切った時は結構長さ残ってたもんね、ちゃんと。1回目はもうめっちゃ長さ残って残しすぎぐらい残しすぎで次切ったら切りすぎました。でここでリフトを上げる、前言ったセクションカットね。リフト上げて長さの設定自体を短くしてあげる。でセニング。本当にさ、卒業式の部屋セットでさ、ウェーブローション使わないかんちゃかと思うぐらいのウェーブを持ってくる子いるよ。これ考えて、でこっからちょいかぶせ状態になるから、ここでこれね、確かにセニング入れてるから少ないな、だいぶ少なく感じるわ。やりやすいですか？やりやすいんかな、落ち着く。でもその早いかもね。ちょっと入れるだけでも難しくない？溜まってないから。そうね。でも早いかもね、こっちの方が。ないわ、重みが全然。確かに、まあ、早いは早いのか。これにしてくださいってそれを目指してやったけどさ、どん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 。ゴム切れましたよ、ガチだ。100均のゴム使った。あれ切れますよね。マジだった。PUC バンドで。それは減らさんで確かにいいかもしれない。これじゃないから切れるんですよっていう気があって。で、後ろが締まってきたか、後ろがバックの下の部分が締まってきたから、だんだん形が丸みが出てきてる。もう別にあれやけんね、動画も音声排除するけん、質問あったら飛ばしていけん。耳裏は深チョップ、そこだけ深チョップでいいですか？まだ深チョップ。あんまりこうボカボカって開けんよね。均一に。
両サイドの長さを残して中に均一な穴を開けるようにトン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 。そしたら丸く入っていく。結構馴染みよくない？いい感じ。いらん。ここね。じいさんが好きなここね。でもここが好きなの？なんか結構いい感じに縦で3つで取って。確かにここセニが入ってたら切りづらいかもしれない。慣れればいけるけど。もっと軽くしたかったらエレベーション入れてもいいけど、前髪みたいに。これでも大丈夫です。前もナイトの時言ったけど、これはここでグッと、上げて長さとチョップ、長さもチョップも入れるかな。ここで一気にサイドがグッと軽くなるから、もうめっちゃ流れるもん。めちゃくちゃ流れてる。チョップでぼかすぐらい。長さは変えてない。ここら辺はウエイトとかレイヤーの位置を別に変えたくないから。でここら辺からバングエンドを作っていくんだけど、こっちからここで長さを長すぎたわとかもし思ったら、ここで長さ微調整していけん。俺のはちょうどいいんで、これぐらいでいいです。こっちに帰っていく方に向かって、指通して溜まりそうなところを
OK。こっち。今何分ですか？10分。あ、ごめん、違う。ないです。ない。上の方は27分56秒です。7分。28分ですね。28分ですね。はい。このライト熱いね、結構。はい。こんだけの距離があると。ホロさんレーザー買いました。お、買った？はい。教えてもらい。芯に襟足の作り方とか聞いたらいいですか？耳裏削るときももうレーザーでビャーってやるんですよ。あ、ビアでいいと思う。めっちゃ慣れたらバングエンドとかも作れるけどね、全然。俺もでもアカデミー動画考えた俺もずっとさ始めてもいいかな。ちょっとそっち向きにで、さっき言ったこれを長さを微調整入れながら左右対称のラウンドにしてたのをちょっとへの字に流れやすいように。でエレベーションでちょっと前髪を自然に流れてる。流れてるやろ。左側の角はこれこれこれ。ちょっと後で一回止めていい？前髪で微調整入れながら、もうこんだけ長さが残ってれば本当いくらでも微調整入れれるけど、柔らかくも作れるし軽くも作れるし、逆に後ろから持ってきて重くも作れるし。
チュイクストレート取ってくれな。バンも置いていく。こう流れるときにここに重みがちょっとあるから重いね。ストップウォッチ作戦はやめた。よし。で、一回風切って止めて、止めなくていいや。止めたもん。止めてないです。はい、止めてください。流したい方とは逆の方にちょっと引き出して、バネに対して垂直に入れる。で、流したい方に流す。こっちもそう。流したい方と逆の方にちょっと引き出して垂直に入れて流したい方に。で俺はその前も言ったけどサイドこれはやけどのリスクもあるしカットで前に流せるんだったら流した方がお客さんってこの表面だけ後ろにこう流してくれればそれで完成する件がサイドは正直あんま巻くのは推奨しない。もうカットで流すって感じです。ここだけでそれでも癖で流れん人もおるはおるからそういう人は言うけどほんとこんだけでいい。後ろは別にごめん。俺そういう一本した。油につぶしてる。油につぶしてるの。これあんまそんなつけんけん今回。っていうかもう昨日はねちょっとつけすぎ。昨日のスタイリングでそこまであの半分ぐらいの量で。はい。下から上から上からでいいと思う。やばっ。何言ってんやん。これで終わっていいですとかやろ。でも緑っぽくないかも緑が。やった。いや緑でいいけど、緑だから茶色っぽくない。このベースからだったら。それでもいいんだけど。茶色になるかもしれない。いやでも永久使ってほしくない。毛先のその縁の力のところが、なんかいいですか。それ以外のところはちょっと永久使ってほしくない。出しました。ただみたいです。ただみたいです。何かします。お願いします。これ、インパラする前に落ちなくてほしいな。はい。
結構休みやるのよ。じゃあちょっと和樹よ、お店の高さまで来てくれ。はい、